出した木材を組み合わせ小さなダムを作り、浮かせた木材を大量に最も早く下流まで運搬する小谷狩りという運材法に使われたものです。明治44年に国鉄中央線が開通し、木曽川に導水発電所が建設されると、川を利用した運材方法は変革を迫られ、大正4年頃から木曽ダム全域に導入された新民鉄道と中央線の貨物で担うようになりました。木曽の新民鉄道は木材運搬だけでなく、沿線住民の乗車や物資の運搬にも利用され、有効な交通手段としておよそ60年にわたり活躍しました。現在、アメリカ製 SL54 をはじめ、機関車、特車、レールなどが鉄道乗り場内の市民鉄道機関間で永久保存されています。こ
の森林では磯の始め祭をはじめとする神事が執り行われます。祭りで伐採される木々にはそれぞれの役割があります。ご神体を奉納する歴史はさらに船型の木に収められていて、この木はみんな白木と呼ばれています。右手の切り株が昭和40年に、この先左手の切り株が昭和60年にみんな白木を伐採した後です。森林鉄道はまもなく丸山戸停車場に到着します。お降りの際は列車が停車し、係員の指示があるので席を立たないようにお願いいたします。